3万カーです。長岡駅では整理券を発行いたしません。この列車には優先座席を設けています。お年寄りや体の不自由なお客様、乳幼児をお連れのお客様はどうぞご利用ください。優先座席付近では携帯電話の受信をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。お客様にお知らせいたします。車内で痴漢などの犯罪行為に遭われたり目撃した時や休業のお客様がいらっしゃる時は速やかに運転手にお知らせください。また緊急を要する場合は車内起動ボタンを押してください。皆様のご協力をお願いします。お客様に危険物持ち込み禁止についてお知らせいたします。駅および車内での危険物の持ち込みは禁止されております。お手割り金をお確かめください。持ち主のわからない不審な荷物がございましたら運転士までお知らせください。発車までしばらくお待ちください。ご乗車ありがとうございます。この列車は内木方面入り行きワンマンカーです。まもなく発車します。ドアにご注意ください。
ご乗車ありがとうございました。まもなく越中中川です。お出口は左側です。すべてのドアが開きます。ドアは手動では開きません。ドア横の開きボタンを押してお降りください。運賃、切符は整理券と一緒に改札口へお渡しください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。この列車は臼杵方面入駅ワンマンカーです。越中中川駅では整理券を発行いたしません。ご乗車ありがとうございました。まもなく能町です。お出口は右側です。お降りの方は一番前のドアからお降りください。ドアは手動では開きません。ドア横の開きボタンを押してお降りください。運賃、切符は整理券と一緒に前の運賃箱にお入れください。整理券は運転士に分かりやすくお見せください。両替は一番前の両替機で早めにお済ませください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。
りがとうございます。この列車は伏木方面日比行き3番カーです。整理券をお取りください。危険物は車内に持ち込まないようお願いします。
帯列車待ち合わせのため3分ほど停止いたします。ご乗車ありがとうございます。次はご乗車ありがとうございます。次は越中国分です。お降りの方は一番前のドアからお降りください。右の家並みの向こうは2枚の塔でございます。私ね、毎年5月15日に行われる雪山祭りは別名天下山と呼ばれる上質そうなお祭りでございます。
国分です。お出口は左側です。お降りの方は一番前のドアからお降りください。ドアは自動では開きません。ドア横の開きボタンを押してお降りください。運賃、切符は定期券と一緒に前の運賃箱にお入れください。定期券は運転時に分かりやすくお見せください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。この列車は桐行きワンマンカーです。整理券をお取りください。
芝尾です。お出口は左側です。お降りの方は一番前のドアからお降りください。ドアは自動では開きません。ドア横の開きボタンを押してお降りください。運賃、切符は整理券と一緒に前の運賃箱にお入れください。整理券は運転時に分かりやすくお見せください。列車とホームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は足元にお気をつけください。
ームの間が少し空いているところがあります。お降りの際は